冷蔵庫開けてフリーズ、今日で終わりです。栄養バランス、子供の好き嫌い、給食との被り、在庫の処理、考えること多すぎて脳みそパンクですよね。全部解決できます。完全アルゴ式です。今回はチャット GPT ではなくジェミニを使います。なぜなら冷蔵庫、パントリー、給食表、複数枚の写真を同時に解析できるのは今のところジェミニが最強なので、早速実践。写真と魔法のプロンプトを投げるだけ。在庫管理から給食回避の3日分献立まで。ほんまにすごい。もう献立で悩みたくない人はフォローしてキャプションをチェック。